これでよろしいようか。はい。どうもありがとう、ケイコ。はい、お疲れ様です。でも、ケイコももっと、もう少し優しくした方がいいよ。いや、自分優しいじゃないですか、だって。わかっとる。ちょっと太いな、あんた、ほんと。はい。もう、これ、わかっとるから、もっと子供に優しくしたらいいよ。いやいや、子供にも優しいですよ、自分。自分以上に優しい人間だといないと思ってますから、自分は。負けちゃったな。はい、じゃあ、ゴイトさん、どうもすいませんでした。はい、ありがとうございます。はーい。行きまーす。よし。もうね、やっぱね、付き合いとかでもね、自分が絶対一番優しいと思うし、あのね、あの、物事やって、あ、牛さんありがとうございます。優しいだけが全てじゃん。2回目。ありがとうございます。いただきます。ありがとうございます。はい。そう思ってるんですよ。だからこそね、やっぱりね、シンジケートの DJ 豊さんとか、その、井出くんとか、社長とかが、もう一回ね、その10年以上ぐらい、もう連絡取ってなかったのに、自分がロス行って、それを、で、意図も簡単にじゃないけど、あの、仲直りさせることもできるし、みたいな。ね、あの、やっぱその、還暦の、アキさんの66歳とか、あの、デジ豊さんと、のぼるさんと、藤田みのりさんの還暦のパーティーみたいな、誰も企画してないからね、ここで。あの、みんな付き合ってんのに。例えばさ、すげえ有名なところだとさ、マキクロードとかジブラとか、ね、あいつらとかもさ、知り合いなわけじゃん。一回も店来たことないからね。次男坊とかね、言ってるからさ。